水と緑の街づくり。街づくりの半世紀、江戸川区が目指したのはこの街を緑で満たすことです。今多くの区民が育ててきた緑は街の表情に溶け込んだ自然そのものです。春夏秋冬、季節の移ろいを鮮やかに映し出し、区民に安らぎをもたらします。個性ある緑の創造を目指して着実に歩んできた成果がそこにあるのです。陽泉公園、地元の特殊課から寄贈され、1936年に公園として整備されました。1970年に改修し、緑あふれる公園に生まれ変わりました。原新庵、1972年開設。写真で見る現在の原新庵は、1989年の平成庭園の整備で改築されました。古川親水公園、1973年に通水を見た日本で最初の親水公園。生活排水で汚れた川を清流によみがえらせ、親水の思想を都市に定着させた記念碑的公園です。平井運動公園、1980年開園。緑に覆われた河川敷を利用して運動場が並びます。花壇では春のポピー、秋のコスモスが緑に季節の色を添えます。高和亭、1981年開設。小岩公園の一角、木立に囲まれたすき家作りの区民施設です。春には新緑、秋には紅葉の中でお茶会や会合をはじめ、春の七草展、ひな人形展など季節折々のイベントが楽しめます。小松川境川親水公園、1982年から順次開園。かつて地域境であった小河川を地域の中央を流れる緑の空間によみがえらせました。全長3930メートル、全面開園は1994年です。小岩菖蒲園、1982年開園。地域の人々と行政が手作りで作り上げた回遊式の花園です。1988年には利根川治水100年を記念した利根川百景にも選ばれました。広大な河川敷で梅雨晴れには花菖蒲が香ります。清新町緑道、1982年完成。緑の空間に住宅が配置された緑あふれる清新町。緑道は緑のトンネル、木立の中の散策路です。左近通り、1982年完成。幅33メートル。新左近川親水公園に接する歩道南側には438本の欅並木が続きます。歩道北側、新左近川親水公園の桜とともに四季を通じて花と緑を楽しめる回廊です。総合レクリエーション公園、1983年開園。東西 3km、 東京電力の高圧線下の空間を活用した緑地帯です。区民の憩いの場として様々な利用ができる総合公園。バラやハーブなど花と木立が季節を届けてくれます。虹の広場、1984年開設。平和への気球をテーマにしたレリーフを配した円形広場を
豊かな緑の木立が囲み、50メートルの大壁線からの水幕がダイナミックに降り注ぎます。新左近川親水公園、1984年開園、1972年から始まった火災予期開発事業で設けた新左近川を水と緑との触れ合いの場として計画。埋め立て地に人工の運河のような水辺として緑地を造成しました。新左近川親水公園の全面開園は1994年です。平成庭園、1989年開園、稜線公園の北側部分に地線回遊式の日本庭園を整備しました。桜やツツジをはじめとする日本古来の草木が四季を彩ります。葛西臨海公園、葛西海浜公園、1989年開園、江戸川区の海浜の自然環境を守る目的で生まれた公園です。水族園バードサンクチュアリがあります。園内には23区でも希少な動植物が観察されているほか、2カ所の人工干潟、沖合には自然干潟の三枚図が広がります。下小岩親水緑道、1989年完成。水路の再生に緑道を併設させることで緑豊かな水辺空間の復活をもたらしました。新長島川親水公園、1991年開園。埋め立てで生まれた清新町地区と旧市街地の間に造成されました。殺風景だったかつての海岸線は欅や桜、ツツジなどの木々と草花で彩られた区内3番目の親水公園になりました。渚公園、1993年開園。総合レクリエーション公園の最東端に位置し、広場と緑地、スポーツ施設、ポニーランドのほか、葛西地区を眺望する標高15メートルの緑の丘があります。小松川千本桜、1993年荒川のスーパー堤防上に整備された一目千本桜の名所です。土手では文字通り千本の桜が見渡す限り咲き誇り、春を謳歌する絶好のポイントです。篠田堀親水緑道、1994年完成。かつての用水路を新たに整備したものです。ここには桜の古木も数多く残っています。一之江境川親水公園、1995年から順次開園。自然河川であった一之江境川も都市化による排水路化は免れなかったが、清流を取り戻すことで緑を創造する核となっています。整備にあたり魚や昆虫、水生植物が生息できるように新中川の自然水を流し、沿線にはもともと地元にあった樹木が生かされています。大島小松川公園、1997年開園。旧中川を挟んで江戸川区と江東区にまたがる防災公園です。広場と緑地は災害時に都民の避難場所となるが、普段はレクリエーションと憩いの場である。江戸川区側の南端風の広場にはかつて活躍した旧小松川校門の一基がそのまま保存されています。隣接する荒川護岸には小松川千本桜があります。一之江末光亭、
2010年開設。自然の木立が多い一之江境川親水公園の上流部に面して、樹齢750年とも言われるタブノキをはじめとする樹林に囲まれた邸宅です。邸内では四季それぞれに花や緑、紅葉が楽しめるほか、季節の行事や草花の展示でにぎわいます。善養寺養号の松。2011年国の天然記念物に指定。善養寺境内の中央に大きく枝を広げた樹齢600年を超える黒松の古樹であります。1981年に東の横綱松となり、今日では日本を代表する有志を誇っています。旧中川、荒川、中川、両放水路、改削で分断された中川の下流部です。旧中川と呼ばれ、1971年から水位低下工事が進められ、浸水河川として生まれ変わりました。整備事業は2011年に完了。平井橋、江東新橋間は自然保全区域として整備されました。新川千本桜。2015年完成。新川は江戸時代に小名木川とともに江戸への物資輸送を支えた運河です。護岸の耐震整備を経て、両岸に遊歩道を設け、さらに桜を植樹して2015年に竣工しました。新川千本桜のほぼ中央には新川桜館があります。新川を訪れる人々の交流の場として2013年に開設しました。